この実況を見るときは部屋を暗くして画面へ近づいてみてくれよな。はい、噛んだ。うん、ほんと喋りづらい。本当に歯の矯正をつけてからすんごい喋りづらいんだけど、見てもらえればわかる通り、あれからですね、ちょっとトラメに拾ってもらってですね、まあ拠点まで連れてきてもらって、昨日は動画を閉めたんですが、まあちょっとね、ちょっとまず見てもらいたいものがあってですね、一応この大型のスピノサウルス、X スピノサウルス、ブリードなしの、ノーマルの子を一匹連れてきて、で、俺がブリードを一回かな、一回ほどやったデイノニクスさんを持ってきました。はい。で、一回くらいしかやってないから、ステータスは見ての通りこんなんなんだよね。で、一応ね、今回いろんなものをテイムしたいなということで、羊さんを持ってきました。はい。で、麻酔矢と、これ、麻酔薬で、まだまだ見せたいものがあるんだけど、一応ここにね、パラケラテルーム84レベル、まあイベントカラーだったから、持ってきましたみたいなね。うん。で、上にいるのが僕のメガロと、カルノータウルスですね。はい。一応この子たちも持ってきました。はい。で、なんで俺リーパーキングとかロックドレイクを持ってこないのってみんな思うと思うんだけど、あのね、俺のメインどころの、生物を連れてきちゃうと、多分、この、場所には、もう、大型生物こいつしか持ってこないみたいな。もう言ってしまえば、大型生物を転送するのを縛るっていう方向性で、ちょっとクリスタルアイルズを、こう、小型と中型の生物のみで、やっていきたいかなと思います。で、一応こっちの、島、クリスタルアイルズにて、大型をゲットできるから、そこは OK みたいなね。うん。感じでいきたいと思ってます。なので今からちょっとね、ティラノサウルスか何かでもね、できればゲットしたいなっていうこともあって、でちょっとここ見てもらえればわかると思うんだけど、ここあのね、オオカミがめっちゃ湧くんだよね。この穴の近くっていうか穴の中にめっちゃダイヤウルフ湧くので、で金属もあるから、とりあえずラベジャー部隊俺のメインどころのラベジャー部隊を設置して、無限に殺すっていう多分これ密集してるから一回多分ダイヤウルフをボコボコにしたんだろうね。という感じですね。だからもう、いつ入っても安全地帯、ここは。うん。安全に鉄が掘れるって感じですね。ではですね、じゃあ早速、まあ、ちょっと今回はデイノニクスパイセンを使って、あとね、なんか知らないけどね、俺の、なんていうかさ、Y バーン消えちゃったんだよね。なんか知らないんだけど。どこ行っちゃったのって話だよね。おいアルファラプティさんいるじゃん。え、気づかれた。待った、ちょっとあのアルファいる。俺アルファ経験あんまりないんだよ。アルファラプトル VS 僕がちょっとブリーディングしているワニさんで、一応俺がブリーディングしているワニはあのカラーリングは青色でとってもかっこいいんだけど、変異が一回もしてないんだよね変異が一回もないの。うん。変異なし。で、しかも、このブリーディングワニさんは、ブリーディング失敗してるんだよね。だから、刷り込みが 50% しかいってないの。うん。にもかかわらず、この強さ。うん。あれだよ、本当に変異一回もやってないからね。ほら、変異がゼロなんだよ。で、このステータス。いや、やっぱ負けるかな。いや、一回、行ってみようか。まあ、レベルによるね。相手が3桁のレベルだったらちょっとまずいかな。まあちょっとこの際、ちょっと俺のワニさんがどこまでやれるのかっていう。待って、俺のワニってどういうサドル？あ、職人か。どうだろう。多分負けると思うんだよね。多分負ける。あいつのレベルは？ 3 桁いってたらちょっとラベジャー部隊。無理ゲーだな。いや、ワンチャン海に入れば逃げれるから、変わっていかね。じゃあ一回ちょっと、アタックしてみようか。アタックしてみますね。行ってみまーす。ほら、来いや。来いや。おれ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 騎乗解除とかないよね。大丈夫だよね。はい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 。こっちの攻撃あんま当たってなくない？ほい。ダメージはそこまで入ってない。うん。ワニさん大丈夫。いけてる。一応、ブリーディングしてるってだけあって。いけるんじゃないか。いいよ。悪くないよ。手数は向こうの方が上だな。やっぱ手数向こう多いな。だがしかしだよ。おいしょ。スクリューアタックしていく。
待ってこれ、おい、おいしょ、振り向き欠陥ね、こっち。おっと、ラグってる。おいおい、待った、ダメージが当たってない。まあ、一回体勢を。んのやろ、調子乗りやがった。いや、でもこれ多分余裕じゃないか。いけるっぽくない？いけるよね。余裕だよね。てかこれ、プレイヤーにアタックしようとしてるから、だんだんずれてくのか。ほら、こいつ、プレイヤー狙ってるもん。俺を狙ってる。え？何？おう、おう、待って、それはあかんって、それはあかんって、あかんやつやって、あかんやつやって、なんか、テック来た。まあ、待ちにしたい。こんなこともあろうかと、こうやって逃げ道作ってましたから、ええ。ビビった。何レベルあいつ。え ?162?162 なんだけど。お、タイマンじゃん。よいしょ。ちょっとあいつテイムしようぜ。おい。あれ、あ、なんで、ワニ助けて、ワニ、ちょっと、何がどうなってる、俺のワニはワニ、おい、なんやねん、ミクロラプトル、あいつがやらかしたんか。いってー、ふざけてんな、ほんと。やっていいことと悪いことってもんがあるんですよ、世の中には。ちょっとあのテックが欲しい。てかこのラプトルやっぱそんな強くねえな。やっぱさすがアルファ言うてもやっぱりラプトル、やばい。ミクロラプトルパイセンいるんだよね、怖いんだが。あ、ほら見ろー、ワニ頑張って、お前ならいける、やれる、お前なら大丈夫、いけるって、大丈夫、なんとかなるって。おい、竹が俺に来るよ。はい、後ろに回り込んでいく。はい、尻尾でスタックしていく。そして振り返ってからの、ほい、ちょっとミクロラプトル邪魔くせえ。おいしょ、おい、いやマジで何の戦い、ちょっとワニ頑張って、ワニ頑張って、ちょっとミクロラプトルマジでうぜ。何回気絶させんの、てめえだよ。お前だよ。おい、なやら、なんかアルファラプトル出たかな。てかぶっちゃけ余裕だね。あ、出た、爪出ましたね。お、いいのゲットした。おお、よい、とても良い、いいじゃん。クリスタルアイルズ初のアルファ討伐、なんとか行きました。ただ俺のスーツがボッコボコなんじゃない。わー、壊れかけー。あー、やりましたね。で、とりあえず気になっているテックの、やっぱここ氷火湧くね。なんかパラケラと今戦ってたっぽいけど、え、普通のティラノ25、お前は弱い。ちょっと待って。で、あのテックをどうやって捕まえようか。まずね、あのね、ノーマルティラノがとっても邪魔なんだよね。なんか戦ってるね。プテラノドンを襲ってる。あれ？あいつよく見たら青色じゃない？青くない？めっちゃ青くない？青で162ってちょっとやばくない？ちょっとじゃあ、行きますか。スイ。はい。テックはやっぱ見やすいね、夜だと。いやでもあれなー、なんかいるんだよなー、普通のノーマルが。おい、びっくりしたー。ダメだよ、あいつ俺が取るからね。でもうちね、まだそんな大きい罠がないからね、明らかに罠なしテイムになるんだよね。いやー、いけるかな。オッケー、竹取った。なんかどっか崖の上とかに登ってさ、なんか陣取れば、ほら
今のうちにこいつを、今のうちにこういうやつを。よし、よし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 、いいんじゃない。で、やつは登ってくるんかい、登ってくるんかい、登ってくるんかい。やべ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 、やつはどこ行った。おーい、待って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 、 HP2000 しかないし、ただのノーマルサドルだからさ、本当に痛いんだ。ここ登ってくる。うわ、めっちゃ来る。わわわわわわわ、金庫。え、なんで金庫。あ、ここでスタックするんじゃね、ぶっちゃけ。金庫で、金庫でスタック。いてえな。下、はい、来ました、来たー。おいしょ。もう逃げですか、もう逃げ判定ですか。お兄さん、アンさん、アンさん、ちょっとちょっと、お兄さん早いっすよ。お兄さん、お兄さん、ちょっとそれ早いっすよ。まあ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 、落ち着こうぜ落ち着こうぜ。ティラのテイムなんてマジで超久々なんだけど。うわー、この草の間から草をなぎ倒してこっちに来る感じ、マジでクソリアル、かっけー、やべえ。いいぞ、ここでスタックするでしょ。いや、しないんかい、しないんかい。逃げ判定あれ。あ、こっち来てるっぽくない。来てる来てる来てる。何発当てればいいんだ、何発当てればいいんだ、ティラノって。お、逃げ判定来た、逃げた逃げた。これめっちゃ湧く、かっけー。早くリロードして。おー、持ってマジで。ここまで重くする意味ないでしょ、拠点。お、寝た、よっしゃー、来たー。あ、なんかうぜえのいる、非常解除するやつ。おっしゃー、よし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 。で、ちょっと周りのヤバいやつらをちょっと縛いていこうぜ。おー、青いねステータスは体力特化だね。じゃあ麻酔を入れて、で、一応羊肉、確か体力を上げるとあれだよね、羊肉が一番よく出るんだよね。あ、お前の声がビビる。どうも、こんにちは。かっけえ、305レベル。え、すごいね、ブリードしてんのかな。へえ、すげえ。よっしゃー、テイムできたー。ということでですね、238レベルになりましたね。で、羊肉はと言いますと、ちょっともったいない使い方しちゃったんで、4匹くらい使っちゃったね。うん。で、まあ一応高レベルの180レベルくんは残ってるんで。で、一応暇だったから、一応3匹ほど、パラサウロロフスをテイムして、で、なんかね、プレイヤーとか通りかかったり、MPKS とかされないように、一応3匹、ね、近くにいたからテイムして、で、サーチしてもらってます。はい。てか、ラグいんだよな、このサーバー、ほんと。じゃあね、とりあえず、この子を連れて帰りましょう。うん。お帰り。迷子になったぞ、ガチで。ガチ迷子。どこだろう分かんなくなっちゃった。なんだろう、洞窟かな、ダンジョンかな、なんか奥まで続いてるような。ここどこ。あ、なんか拠点から離れちゃってるっぽいね、これね。まあいいや、もうちょい探索していくか、せっかくだし。よいしょおー、景色がいいですね。
なんでべ？すごくいい色。あれ欲しかったな、お前。てか、なんか、ワイバーンが結構そこら辺であれだよね。なんか放置されてるというか、なんというかね。お、なんか、樹海？ワニとかなんかやべえないそうだな。お、まあ行ってみるか。ここは？ほう、とりあえず地図を埋めていこう。よいしょ。ここ渡ったらまずいかな。行きたいんだよな。行ったことない場所なんだよな。ワニに変えるか。ちょっとワニに変えます。臨機応変に行こう。ワニを出して、うわっうわっうわっ、びっくりびっくりびっくり。おお、ここまでピラニア食うんかい。おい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 おーい、ワニワニー、戻ってこい。そこにいろ。お前ここでも泳ぎ判定になるのか、こんな浅瀬で。マジかお前。いや、びっくりだな。よいしょと。じゃあ早速川を渡っていこう。これ川だよな。おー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 、すげえ綺麗。よし、いい感じで広めてるぞ。じゃあ陸地に上がったっつうことで変えていこうか。いいね、なんかこうやってなんか臨機応変にやるのって。でワンチャン羊もいるから、なんか強いのいたら空腹テイムやればね、一匹で済むんでね。砂漠まで来ましたと。ほうほう、すげえ暑そうだけど暑くないね。まあいい装備つけてるからね。でもやっぱここら辺は拠点が少ないっすね。やっぱ暑いからかな。かうん、おカマキリがいるぞ。すげえすげえ、感動。へえ、おおおお、すーげえ綺麗。なんだここ、やばくない？柱が一本も立ってねえの。みんなさ、一応今地図で見るとこうなってるんだけど、だいたいね、左側のさ、ワイバーンが湧くところらへんかなにとっても拠点がね、たくさんバーっとあるんだけど、こっちの右の方、右下の方に行くと、なんかね、結構ね、ロックドレイクが、すごく有利そうな、なんか、ジャングルというか、崖っぷちというか、なんかそういう場所で、まあね、そこちょっと通過してきたんだけど、うん、まあ、デイノニクスじゃなかったら、多分あそこは抜けれなかったんだろうね、うん。で、トラメンを見てみたんだよ。不意にトラメンって誰がいるんだろう。多分俺のワイパーン誰か乗ってって、多分それっきり帰ってこないから誰がいるんだろうと思って見てみたんだよね。でやっぱりそしたら8人もいて、でしかも知り合いは3人しかいないんですよ。で見た感じだとここに七種のヒューマンさんがいるのと、でうちのメンバー俺とモモが管理人と副管理人だったんだけど、
このトライブだと挨拶もしてないし、俺ら管理人にもなってないし、でうちのね、メンバーのサンタナだけが副管理人みたいな感じの扱いになってて、どうもやっぱね、人の乗り物バッと乗っちゃうし、ちょっと信用がならないので、ちょっと自分で拠点を立てようと決意したんですよ。なので今拠点探しという名目もあって探索をしているんだけど、ここ良くないか？ここだいぶいいよね。ここいいよね。ちょっと水の中に拠点でも作ってさ、土台かなんか柱でも立てて、おセメントも取れるじゃん。しかもなんかちょっと島々がちょっとちょいちょいあるね。ここ良くない？穴場だよね。ね、水もあるし、平地だし、危険な生物いないし、周りに拠点がない、しかも絶景、これは当たりだよね。おお、あそこの上に建てるもよし。ほうほうほう。ということで、まあ一応僕はですね、今いるこのトライブを一応抜けることを決意しました。はい。だって俺がね、レベル低いとはいえ、初めてテイムしたワイバンガー、誰か知らねえやつに乗っかられて、それっきり戻ってこないんですからね。うん。キルログが出てないってことはそういうことですからね。あ、ここいい、ここいい、ここだ、ここにしよう。これあるよな。ってなわけで、じゃあ俺ここにするわ。ここ地図で言うとここだ。56の73か74、56だね。これってどうやってさ、ペイントするんだっけ。ペイントっつうかピン刺し、まあいいよ覚えとこう。ちょっと写真撮るわ。写真を撮って、とりあえずここを拠点地とする、キャンプ地とする。なんか随分と暑そうなエリアに来ましたね。よっ、ここは何なんだろう。温泉でも湧いてんのかな。なんかすごいよね、ダメージ食らいそう。ちょっと怖いけど、好奇心が勝っちゃう好奇心が勝っちゃう。でなんかやっぱここ Y バンいるよ。プレイヤーさんじゃなさそう。おお、なんだろう。メス、エンバークリスタル Y バン。またあれか、これ襲ってこない感じ。襲ってこない。上火山あんだけど、ちょっとこれテームしてみようぜ。いけるよね。襲ってこない、いけるぞ。じゃあちょっと、あ、重い、怖い。これでちょっとワンチャン Y バン、なんか燃えてない、燃えてない、燃えてなかった、今大丈夫、これ大丈夫かな。超怖い、掘れないんだけど。あ、怖い怖い怖い。あ、何なんだよなんだよ、わかるぞ。なんで、なんか燃えてんの。何、こいつ歩くたんびに燃えるとか、そんなことないもんな。うわ、何なんだ、楽しいぞうわド M じゃないからな、決して M じゃないからな。じゃあちょっとここは144個、もうちょい欲しい。で一応さっきのね、場所はね、なんか怖い、めっちゃ燃えるんだけど、ここ怖い。テイムしてくれってか。おお行くぞ、もうこんだけありゃ多分いけるだろうあ、動かねえ。ついてこい。で中立何があるか分かんないからな。ワイバン、どこ行ったの。ワイバンいた、君だ、君が欲しいんだ。あれあれあれ
お前はそこにいろ。次着地したらあれだな、行こう。うわ、スピノいんのか、怖いな。たげられたら終わりだな。ここ地形がすごいな。ワイバーンさん、これ無理、間に合わなくない？まずい。バージいんの？聞いてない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 、あ、やばい、重すぎて動かない、重すぎて動かない。いや、もう水晶100個くらいなんてどうでもいい。逃げろ。ここは何なんだ？バジリスクがいるなんて聞いてないぞ。90レベル、しかも赤くない？うほほほ。あいつをどうにかこうにか巻いて、あのエンバーワイバーンを捕まえろ、捕まえろってなんだ、捕まえろってなんだ。これはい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 、あー、ここら辺にいたんだよ、エンバーワイブルーン。これ見えねえって。ラプトルの、あ、いたいたいた、エンバーワイブルーン。エンベちょっと君、君、くそ、ラプトルがの野郎。よいしょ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 ラグってる。よいしょ、お前らにかまってる暇なんかない。エンバーワイバーンどこ？いたいたいたぞ。あー、飛ばないでー。待って待って、エムワイバーン、ヘイユーユー、今だ。まっ、ちょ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 、そりゃねえべ、そそりゃねえべ、ワイバーンさん。ヘイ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 、てかワンチャンレベルが違う可能性もあるんだよね、あいつ。えっ、わ、えっ、わ、えっ、わ、えっ、ワニ、ワニ。どこ行っちゃった？さっき俺が見かけたのって一応55レベルくらいだったと思うんだ。え、待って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 。おマイグッネス！やるっきゃね！あ、俺がタゲじゃなかった。俺がタゲじゃなかった。いや、でももうやるしかねえ。あ、いいのか、いけるか、いけるか、いけるか。いや、おら、おら、よし、ワイバーン、ワイバーン、乗って乗って乗って乗った、乗った、しゃ。あとは水晶をポケットの中に入れて、ラグってんじゃねえよ。よいしょ、かがんでいこう、かがんでいこう。ああ、怖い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 、飛びすぎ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 飛び、とっとっとっと、おお、どこまで行くあんた、どこまで飛ぶ。手ムチは、手ムチ見れねえ。あ、一瞬一瞬、ああ、俺のワニさんどこ行った？ワニが、ああ、これはもうガチでテイムしないと、もう帰れない。帰れない。